やはろ。はい、井上さんいらっしゃい。こんにちは。さあ、今日はセブンデイズトゥーダイやっていきましょうかね。ですね、マジで一応ね、拠点をね、前回やった拠点を途中まで作ってて、わけわからなくなってしまいまして、新しい拠点を作りました。新しい拠点を作ったんだけれども、一応水上拠点ですね。なんかね、一日一日だけね、前の拠点の改造をしてたんですけど、だんだんわけわかんなくなってきて、俺、なんでこれ、プレステ4届いて GTA 買いました。お、GTA 買ったんですね。一応ね、車もできたんですけど、中古で3600円ぐらいで。今、だいぶ安いですね。車もね、ヒートなかったから。そうか、ヒートはまだ中古出てないのか。一応ね、これね、作ったんですけど、前回は通路にしましたけど、今回ね、ちょっとね、飛ばなきゃわかんないかな。あれこれ飛べないんだっけ？飛べないのか。一応ね、このお花のような形になりましたけど、これでね、タレットも作れるようになったのでね、タレットをね、ネームさんもどき。ネムさん元気ですよ。今ね、絶賛盛り中。でも今日、あれかな？ GTA やりながら見てます。GTA やりながら見てます？もしかしたら今日で盛りは終わるかな。すごい泣いてましたからね、昨日まで。本当は、あいた、しまった。本当はね、昨日配信しようかと思ったんだけど、あんまり泣くのでね。今週もね、今週も探索行ってません。ただね、ここね、この場所良くて、鉱脈がね、周りにすんごいたくさんあるんですよ。オイルシェール以外、オイルシェール以外の鉱脈があるので、場所的にはいいんですよね。だからあれ、新しい本拠点にしようかなと。引くぞ。ほら。なるほどね。新しい拠点にいい感じですよ、ここ。これでね、これで報道拠点として機能すれば万々歳ですけど。今回でもタレットつけたのでね、大丈夫だと思うんですけどね。なんかみんなさ、ヒート配信してないね。他のゲームだけど。ヒートは、そうか、配信してる人いないのか、今。たまにね、ちょこっとだけやったりするんですけど、配信じゃなくて、配信外でね。これが、前回までの拠点なんですけどね、なんかね、やってるうちに、わけわかんなくなって、バイクこんなとこに置きっぱなしや。
とりあえずあそこを削ってあそこを湧き潰ししようってなってやってたんですけど、そうするとGTA に集中するのでコメントだけ残していきます。すいません、お疲れ様でした。はい、井上さんありがとうございました。一応ねやってたんですが、そう湧き潰ししたってなると今度誘導路が必要だなと。何なんすか？なんすか？なえな何俺の重量で壊れたんか？だって浮いてないよね。えええ浮いてないはずだけど、なんで壊れた？ちょっと待ってちょっと待って。やってるうちにじゃあこれ伸ばして斜めにしてやろうってつけたはいいんだけど、いかんせんこの水バグがねどうしようもなくなってきてね。いやこれは新しいの作った方がいいだろうっていうことで新しいのを作ったんですが、これなんで壊れた？もったいないもったいないもったいないお化けが出る。全くでも新規の拠点なのでねコンクリ大量に使いましたね。今までストックしてあったやつを全部使い切り、それでも足らず今大量生産してますけど、ここもなんかに使えるといいな。せっかくここまで作ったのにな。いやそうか、まだこれがあるのか。よいしょ。ああよいしょ。
いや、やっぱ車バックしとんな。やっぱこいつ止まんねえな。坂の途中って止まんないの、相変わらず。あれあれ。ああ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 、これあれなんだ。ちゃんとブレーキかけて止まっとかないとやっぱり落ちる仕様なのね。このライト暗っ。このこのライト暗っ。まだか。鋼、鋳鉄、フレーム、えーっとフレームはいっぱいあるよね。フレームはたくさんあるんですけど、いかんせんコンクリがね。まずコンクリが足りない。夜が明けた。火薬、弾を作るの。AP あれ、箱入りじゃなくて普通の AP は分かった。薬莢弾頭か。薬莢弾頭って向こうか。ここ真鍮入れてないな。やっぱり向こう行くしかない。よいしょ。いやー、こっちの拠点全く触ってない。あ、違う。薬莢と弾頭って、弾頭それで終わり？ M6 さん、ネムさんこんにちは。はい、ロキさんいらっしゃい、こんにちは。弾頭ってそれで終わりかい。9ミリの AP も作ったんだっけ。9ミリの AP が、この AP 弾っていうか、通常弾以外のやつってタレットに入らないんですね。
作ってがっかりしたんだけどいや今日あら鉛か弾頭か。ネムさん迷子なの。あれ鉛入ってねえ。ネムさん迷子、ネムさんは迷子じゃないよいやネムさんは迷子じゃない。よいしょ。まあとりあえず弾はたくさんあるから、あとエムロクさんが迷子なのか。わら。もう完全に迷子です。先週までの拠点をね捨てました。わからなくなって泣くなよ。やべ、畜生、お前の方が早かったか。あれえあれ俺バーって向こうだっけ。よいしょ。なんすか。あ、呼んじゃった。いや呼んじゃった。いやーお前、走ってんじゃねえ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 なんでみんな走ってんだよ。なんでみんな走ってんだよ。やめろ。え、いやー走ってるやつ増えたな。ほとんど走っとるやん。あれ俺バーってこっちしまったっけ。よいしょよいしょ。あれあった。あ、ちょっと待って、センターだなこれ。うっそ。ありあれ俺大量にあったバーどこやった。もう入ってなかったよな。あれどこやったんだろう。いや作り直しか。でもそんなに数ないからいいか。
まだね、この基地に入る道がないんですよね。まだ作ってない。やっとこの形ができただけで、ここがね、まだ低いんだよな。今向こう補強っていうか高くしてるけど、もう2段ぐらい、は必要かな。面格子。どれくらいだろう。おっと、30分もかかるんかい。よいしょ。えーっと、間違えた。500、500。間違えた。こっちじゃない。これはこっちじゃない。これはこっちだ。えええあ、これだ。えーと、残りこれか。よいしょ。あ、そこは補強しなくてよいぞ。あつうわ。こんにちは。はい、安部さんいらっしゃい。こんにちは。うわ、落ちたら最悪や。ついでにこっち行くか。そんなに、いやー、どうなんだろう。ここに集まってくるはずだから、そんなに長い距離鉄にしなくても良いよね。よいしょ。今変な動きしたけど何？スチールがまだ足りてないからな。いやもうそんなになくなった。角の方は組体操してくるので高さが重要ですね。そうなんですよね。まあまあまあ、こっち側来ないと思うんだけど、どうかな。こっち側4段でしょ。もう一段上げて、もう一段上げたとして、こっち側ね、5段あるので、まあまあ上がってこないと思うんですけど、よいしょ。えーと、
こを本拠地にして、この中を畑にするのですよ。そうするとこう花びらの部分がね、カラフルになるのでね。まあ塗装ができるのであれなんですけどね、別に畑でカラフルにする必要ないんですが。ペンタゴンじゃないんですね。ペンタゴンではないです。お花拠点ですよ。ああ、下鉄巻いちゃった。この拠点作ってたらレベルが上がる。もうこれ次絶対爆発するやつ来るよね。間違いなく来るよね、次。よいしょ。お、よいしょ。爆発するやつがね、わかんないんですよね。まだ相手してない。ボンバーマンラクシミまだ相手してないからね。どんなやつが来るのかは分かってるけど、なんとなくなんかね、太ったね、アーミージャケット着たようなやつが来るんですよ。防御力高そうなやつが。どうなんでしょうね。両方にタレットつけた方がいいのかな。でもタレットね、フルフェイスのヘルメットにちょんまげついたやつ。フルフェイスのヘルメットにちょんまげついたやつ。フルフェイスのヘルメットにちょんまげついたやつ。そんなんだったっけ。そこまで細かくは見てなかったな。ボンバーマンね。そこまで細かくは見てなかったわ。今ね、あそこへね、進入路を作ってるんですけどね。車がね、入れないのですよ。今、進入用の地下道を作ってるんですけど、そこまでね、手が回りませんでしたね。どうすか。あとどうすっかい。ここはあれ、どこができてないんだっけ。ここはこっからね、こいつで直で登っていきたいところなんですけどね。うかつにこういうとこをやると水バグが起きるので
遅いけど歩いていくしかない。俺ここ作ってねえぞ。おっとしまった、忘れてる。登り道ができてないぞ。空気が足りなくなってます。よいしょ。おい。うい。あ治った。治ってねえ。バグってる。こうなると治んねえんだよな。でも向こう、あの辺だからまだいいか。よいしょ。やっちまった。これもか。いや、フレームだとねリカバー効くんですけど、こいつだとどうしてもダメなんだよな。これはひどい。これはひどい。これバグはそのままでもいいけど、こう水のブロックが作れるようになるといいんだけどな。どうしたってもうこれ起きちゃうとどうしようもないですよね。まあ偶然治ることもあるけど。俺間違ったかこれ。あれ大丈夫。違う、これじゃない。マイクラでいう水抜きの状態ですね。マイクラもバグあります。これね、一回こんなんなっちゃうとね、治らないんですよ。たまにね、フレームだとね、フレームを置いてこれができちゃって、でコンクリ詰めると治ったりするんですけど、もう最初からこの状態のやつをこの状態のやつでバグが出ちゃうとどうしようもないですよね、これ。これはこれか。マイクラだと水継ぎ足せば治ります。そうそう、それがあるといいんですけどね。これね、ないんですよ。
やばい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 。あー、これが一回起きちゃうとどうにもならない。あ、俺間違ったね。俺間違ったね、これね。いやー、そうじゃない。いやー、そうじゃないぞ。しまった。間違えた。ひどいひどいひどいね。ひどいね。こいつのね、フレームがないんだよな、この細かいやつの。それが嫌だよね。えーと、おおちょっと待ってちょっと待ってちょっと待って。よし、これでよしと。うわあ、ボッコボコやん。向こう側のね、平らな面はね、いけるんですけど、分かっとるがな。そう、これフレーム敷いてやるとボコボコなんないんですよね。こっちを使っちゃうとこっち
血を使っちゃうとボコボコになる。ちょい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 。お、まだ大丈夫。オッケー。あれ、泳ぎのスキルってなかったっけ？あれあれ、泳ぎのスキルってないじゃん。カリスマ性って何？仲間の戦闘力を上げる。あれ泳ぎのパークってなくなった？これは荷物だよね。マスターシェフ。泳ぎのスキルってなくなったんか。痛み耐性、自給自足、高断熱性、狩人、ヘビーアーマー、有酸素運動。違うね。スタミナ上げとこう。素早さ。ないね。突風ってなんすか？片手近接攻撃速度が 10% 増加。片手でしょ？やっぱりスレッジハンマー関係ないよな。片手だから。スレッジハンマーとか槍とか。片手って何？ナイフと刃物系か。両手武器のスピード上がんないとね。スレッジハンマーのスピードの遅さをなんとかしたい。あとなんかスレッジハンマーはもう一段上がありましたね。それ前回言ったっけ？そうそう。スレッジハンマーのね、一段上のバージョンがありましたよ。スチール足んねえな。
なんで急に USB のハブがおかしくなったな、これ。今聞こえてますかね。戻った。戻りました。ハブがおかしいわ。USB のハブがおかしいわ。なんだろう、ハブが死んでる。なんでここだけ死んだの。やだね。これって何につながってるやつ。これ何もつながってんねえわ。 OK。 音があれ、音消えた。また音なんだって。音入ってる。マイクは入ってるか。マイクは入ってるけどデスクトップの音声入ってないね。どういうこと。ゲームの音入ってます。俺の方が入ってねえぞ。俺が聞こえねえぞ。俺が音聞こえないけど。ちょっと待って。どういうこと。ゲームの音入ってます。ゲームの音入ってねえな。ちょっと待ってよ。どうした。
なんでまた設定変わんの？勝手に設定変えるのやめてくんない？ OBS さん。あ、これ直さなきゃ。届かないよね。届かないよね。お、あれ、あ、そこは大丈夫だったんだ。しまった。俺は。これでよし。あ、バー46分って書いてあったよね。よいしょ。よっしゃ。ここは配線を隠さなきゃいけないので、もう2段必要なんですよね。ここをね、配線を隠したいんですよ。その下の配線もね、なんとか隠したいんだけどな。あ、しまった。何やってんだ。
はしご、はしご、はし、はしごないな。はしご。鉄はしご。あれ、スチールのはしごって作れなかったっけ。よいしょ。はしご。向こうから素材取ってこなきゃいけないか。いや、別にいいか。向こうは向こうで素材は置いとこう。探索すればいいんだよね、要はね。探索、俺、3週間ぐらいでやってないぞ。3週分ぐらいやってないぞ。次の探索場所こっちですからね。防寒対策もしないと。この中何がある？この中にも町がありそうだけどな。道が終わってんな、これ。あー、でもちっちゃい町だな。大きい。ここはそこそこ、ここと同じぐらいありそうですもんね。ここまで大きくないか。ここは石炭。すごいんですよ、これ。これまだね、一部なんですけどね。これ石炭でしょ。あら、これが石炭でしょ。で、これ鉄でしょ。あれ、鉄でしょ。これが、これも石炭でしょ。で、これ小石でしょ。ここにもニトロあるでしょ。これ何？これも石炭だ。おー、いっぱいあるんですよ。で、なんだっけ、鉛がすげえ点在してます。天国のような場所ですよ。あ、しもた、もう一個やな。はしごもう一個やな。さあ、4時になったら何をする？拠点の強化は終わったから、タレットか。タレットあと4つ。確かね、1個6分半ぐらいかかるんですよね。6分半だったら、怪しいな。よっしゃ、夜が明けた。よいしょ。これで、これで配線隠せるんだな。あとここにハッチつければ、
アクセスできますからね。よいしょ。あら、こっちじゃねえ。よいしょ。あれ、この池も必要のない部分は埋めたいんだけどな。そこまでしてると次の報道間に合わねえ。次の報道は元の本拠点で、何、元の本拠点で落下を試しましょうかね。無限落下を。修理せいってか。ああ、修理せいってか。今修理できまへん。よいしょ。まあまあまあ、こんなもんでしょう。とりあえず爆裂矢が欲しいんだけどな。爆裂矢がもしかしてパークで行けるかなと思ってみたけど、パークでは行けまへんな。やっぱり本読まないと。こんにちは。はい、うこゆうさんいらっしゃい。こんにちは。えーとタレットあ、タレットこっちじゃないか、こっちか。人感センサーか。人感センサーってさ、人感センサーってやっちまったな。人感センサーか。人感センサー、人感センサーってどれになるの？
連鉄、電気機械、電気部品、電気部品、機械部品、連鉄、あ、連鉄持ってねえ。連鉄、おーい、それって生きてるんじゃなかったっけ。4つ。お、砂。あ、まだかい。あと1個か。人感センサー、炭鉱、ハンハンドガンパーツ。ハンドガンパーツ。ハンドガンパーツいくついる。あ、大丈夫だね。17あれば大丈夫だね。オイル、スクラップポリマー。お、オイルもない。4つ。25分か。半日じゃねえか。7時23分。まあいけるでしょう。まあ大丈夫でしょう。あ、半日か。ん、
お、俺何しようとした？なんでガラス瓶？ああ、そうか。メガクラッシュ、メガクラッシュってガラス瓶になるんだ。それガラス瓶なんや。うーんと、こっち9ミリか。9ミリの弾しかないのか。最もない、最も少なくなってきたな。7.62。あとなんだ？何？なんか来た。なんか来た。どこ？どこ？どこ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 ？ええええここにいた。痛い。近すぎた。呼んだよね。あ、死なねえのか。うい。終わった？終わった？終わったかな？大丈夫かな？いないかな？いるじゃん。どこおんねん？どこおんねん？えええお前、お前ふざけんなよ。あ、まだ一個もできてない。まだ一個もできてない。ショショットガンタレットも一緒か。ショットガンパーツが違うだけだね。ショットガンパーツ24個あるか。俺そういえばショットガンの元拾ってるんだけど、どこやったんだろう。そんなんばっかりだな。ショットガンのパーツじゃないわ。元、あれソードオフか。ソードオフじゃなくて、
ああ。If you got the dukes, I'll make the time. おおおおおおお、あ、違うわ、鋼鉄で爆発だ。違う。あ、爆薬、あ、弾薬だ。違うわ、爆発矢じゃねえ。爆発矢くれ、爆発矢。爆発矢って売ってないね。え、爆発する矢ってあるの？そもそも。いや、トラック作ったらトラック出てくんね、設計図。AP9 ミリ弾、ショットガンシェル、ショットガンパーツ、改造ブレス、鉄筋フレームブロック、歯切れ、レーザー照準改造パーツ。カナドコじゃないんだ。カナドコって訳詞じゃないんだ。AP のマグナム弾あるじゃん。ちょっとお金持ってこようかな。7.62 の AP 売ってないね。薬莢あるぞ。薬莢大事だからな。薬莢。硝石はもう死ぬほど取れるからいい。オイルシェールも鉱脈あるからいい。薬莢、いや、お金持ってきまーす。お金持ってきまーす。よいしょ。換金するもんなかったっけ？ビリビリが1個しかないのか。1個じゃ使い物にならない。次はビリビリ使っていこうか。やべっ。薬莢マグナム弾。ダクトテープは別に買わなくてもいいよね。よいしょ。エアフィルター地雷かな。発電バンク。これなんて読むの？鹿玉六玉どっちだ？こ
こいつはいらない。ウッドスプリッターもアホみたいにある。クールメッシュ改造パーツ。あ、涼しくなるやつか。改良型接合部改造パーツって何？スタミナプラス、機動性プラス。都市型戦闘2巻。これ読んでないやつだ。レンジャーが教えるアーチェリー。あ、いいね。今あといくら残ってんの？あ、736しかない。I just knew you'd find something you'd like. 読む読む。で、スポットライトか。発電バンクはこっちへ一つ。スポットライトって拾ってなかったっけ？スポットライト拾えないんだっけ？ということは、エンジンがエンジンも拾いに行かなきゃいけないのか。音ついてる。あ、レーザー照準つけられるんだ。つけてやろう。まだ2個か。今何時？お昼過ぎてるよ。お昼過ぎてますよ。電気。電流フェンスポスト。ゆるゆるボードブロック。違う、これか。どれだ？これか？建築？スポットライトってどこでつくんだ？ジャック・オー・ランタンであるやん。あれ？スポットライトってどこでつくんだ？これ武器だもんな。あれ？ヘッドライト、電気部品、ダクトテープ、鉄。
テトライト、電気部品、電気部品、ダクトテープ、鉄。ああ、消えた。3個。資源がありません。何が足んない？あ、鉄だ。あ、鉄だ。1分か。1分ぐらい一緒。1分ぐらい。1分ぐらい。1分ぐらいなんとかなるだろう。発電機、あ、でも発電機あれか。発電機俺、あそこあったよな。真ん中の拠点になかったっけ、発電機。さあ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 、時間ないよ。危ない危ない。あと5分。とりあえず間に合うかな。玉取って玉がねいや、そうか、作ったはいいけど玉がないよ。9ミリの玉でしょ。こいつがね、使えないんですよね。残念ながら。これ大量に作っちゃったんだけどな。そうだよ、大事なこと忘れてた。玉がね、真ん中の拠点あったっけな。そうか、玉がねえのか。ね。
おお、なんだなんだ。いや、ちょっと待って。ちゃんとブレーキかけとかないと。鉛がないのか。鉛がないんだね。あ、電気部品持ってきちゃった。まあいいや。いやー、始まった。このセンサーおかしい。あー、しまった。やっちまったよー。よいしょ。どこに据えるかな。やっぱここなのかな。よいしょ。これ繋がってない。あれ、いいのか。え、あ、いいのか。いいんだな。よいしょ。
よいしょ。こいつでカメラを、弾がねえ弾がねえ。カメラをこの辺か。よいしょ。弾があるかな。オッケー。どこ来た？もう登ってきたでしょ。登ってきたんでしょ。あ、登ってきたバカ野郎、バカ野郎。あれ、あ、たまんない。あ、しまった。よいしょ。まだいんのか。まだ上がってくんのか。上がってくんなっつってんのに。よいしょはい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 。ええどこいらっしゃるの。あ、お前か。あ、あるね。あるある。弾ある。弾あるあるある。こんだけあれば一緒。照明まで手が回るか。照明まで手が回るのか。もうタレットできたよね。ちょっと待って。
オッケー。よいしょ。19時だな。19時だな、おい。ロックピックレンチいらない。よいしょ。一応持ってこう。 SMG よいしょ。オッケーオッケー。なんとか間に合いそうだ。さあ、パーリーの始まりですね。よいしょ。スポットライトまで。スポットライトって角度変えられたっけ？忘れずに。落ちた。それ叩かれたのね。よいしょ。あれ、それも叩かれたのね。よいしょ。さて、とりあえず玉込めて、玉込め、なんで叩いたのお前。お前なんで今叩いた？そうか。タレットは1個弾が少ない。おい。あれ？よいしょ。おっと、しまった、しまった、しまった。いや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 、お前なんで。なん。
あれこれって配線いらないの？え、あ、しまったいや、しまった。あ、動力いるよね、やっぱりね。おーっととっととっとっとっととっととっとちょっと待って。マジか。あー、ここじゃ、真横にしか行かないんだ。よいしょ。向きを間違えたな。マジか。これ作ってる暇ねえな。これ作ってる時間ないな。いやー、そうか。ここに来てくんだかな。そんな都合よく来ないか。いや、参ったな。もう3つ必要かな。4つ、4つ、もう3つというか、四隅に1個ずつ。いやー、ちょっと、直す手がないんだけど、今。いやー、こいつが足りなかったか。よいしょ。どこが明かりがついてたっけ？ここか。陸地が一番近いのがあそこか？あそこから湧くのかな？あっちか。違うな。あれも遠いね。あっこか。こっちか、こっちのどっちかで湧くんだな。多分。いや、参った。直前で足を折るとか。どっから来る？来たね。なんで、なんか、あれは何？あれは兵隊さん？違う。なんかピッピピピピ言ってる。ちょっと待って。ピッピピピ言ってる。なんか言ってる。ちょっと待って。しょっぱなからに2人来た。爆発するやつ。ちょっと待って。爆発さんがしょっぱなから2人来た。なんかピッピピッピ言ってる。ちょっと待って。ピッピピッピ言ってる。何？タレット動いてなくない？ちょっと待って。タレット動いてる？ちょっと待って。タレット何やってる？
タレットタレット動いてなくない？ピッピッピッピ言ってんのタレットか？違うのか？爆発するやつじゃないのか？痛い痛い痛い。てかタレット何やってんの？いやタレット動いてねえんだけど。ちょっと待って、タレット動いてねえんだけど。タレット何やってんの？ちょっと待って、タレットさん何やってんの？ちょっとお前が働かないと俺はこの足元のやつ倒せないんだけど。うわ足元いっぱいいるけど。ちょっと待って、足元のやつどうした？血出てねえ。いやなんか壊したぞ。なんか壊したぞ。壊れた音がしたぞ。ちょっと待て、本当にちょっと待て。ちょっと待って、タレットさん何やってるの？いや何？アラーム鳴らすだけの簡単なお仕事です。タレットが本当に働いてない。なんでだ？何がおかしいんだ？何か違うのか？やばい、厳しい。スパイダーがたくさん出てる。あれ当たってない。あ、何？ああ、毛が甘かった。
おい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 。ん？おい、鳥すごいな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 。おい、鳥報道か。やべやべ、落ちた落ちた落ちた。ふざけんな鳥。なんかいるよね。あ、なんかそういえば。足折れちゃってさ。足折れちゃってあかんな。よいしょ。動き遅い。あれ、なんで向こう行っちゃうんだ。あの人たちなんで向こう行くの。何しに行ってるのあれ。弱いとこ狙ってんの。だとしたら相当頭いいな。はい。はい。その何、花びらを壊しにかかってるの。よいしょ。花びら部分を壊しにかかってる。痛い痛い痛い、また来たな。なんか謎の動きをするね。なんでそこへ狙っていくの。てかタレットさんさ。タレットさん何やってんだい。よいしょ。電力不足。あ、電力不足なの。そんなのあるんだよ。あれバカ、あれじゃね、あれじゃね、今の爆発するやつ。直撃した人。ヘルメットの人、ヘルメットの人。
とか言ってるけど、こいつ爆発するやつ危ね危ね。次は多いな。次は多いなまだ終わんねえのまだ終わんねえ。これはタレットの配線いくつか外すべきだなこれ。外してみようか。痛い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 、まだいるの。弾はまだある、弾はまだある。一応安全に戦えてますけど拠点の被害は甚大ですが。64体だとしょうがないですね。お、なんだこっち、急にこっち来た。よいしょ。まだいる？うわーすごい3人4人組み出そうしてるやめろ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 はしゃぎすぎだ。
お前らはしゃぎすぎや。あーなもう少しだったのに。いやー、火が昇ったよ。終わったよ。勝ったよ。どこ？あとどこっすか？まだそんな残ってんの？わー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 。あとどこだ？あとどこだ？そこだ。まだいる。まだいんの？どこいんの？ここにいた。終了。じゃないか。まだいる。まだいる。まだ頑張ってるやつがいる。どこ？いやー、壊したな、おい。どこ？どこ？どこおりなす？いねえな。え潜り込んでんのか。なんかすごいことになってんな。どこだ？いや、でも、潜り込んでる感じじゃねえな。どこだ？どこだ？なーにーなーにーなーにーな水の中はいや。水の中にいるのは勘弁。終了かい？終了でいいかい？いやー、弾使ったね。さすが64体。タレットなんで働かないの？それは問題やんか。何？なんか変な音鳴ってるけど、何の音？
なんだろう、でもゾンビが分散してましたね。なんで分散してたんだろう。おっそ。おっそ。おっそ。このスロープはとりあえず壊されてないね。だいたいいつも叩かれるんだけど。ああ、ここの被害は結構大きいな。おっそ。ちょっと待ってよ。フリントを拾えないかな。おっそ。これで走ってんだからな。落ちてないか。ないか。はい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 。なんでその警報音みたいになってんだろう。ああ、しまったやっちゃ。あ、治った。よかった。っていうか、タレットはなんで動かないの？俺、これ謎なんですけど。タレットが動かないのは痛いなぁ。危険物ブーツって何？寒冷耐性、熱耐性。ああ、これ焼け、火の上とか歩けるってことか。ポンプアクション式ショットガンある。あ、ポンプアクション式ショットガンある。AK もいらねえな。こいつもいらねえな。クソ武器。安全靴じゃないのかな。いや、熱耐性、寒冷耐性だから、安全靴というよりは、いやー、ビジーですって何？おっそ。おっそ。遅いって。
岸に上がればもうちょい早くなる。あれフリントってでも、フリントってさ、ダクトテープいいんだよな。よいしょ。船が欲しいな、船が。船をくれ。何が悪かったんだろう。なんだろう、射程が足りない。射程足りない。この距離で射程足りないなんてことある。何も落ちてねえ。なんか他に設定必要なんですかね。いやー、設定他に必要ないはずだけどな。設置して向きだけ決めて弾入れてやれば。電源、おっとおっとおっと、なんで回ってんの。なんで回ってんのまた。よいしょ。ここも相当やられてるな。バック落ちてねえ。バック落ちてねえ。バック落ちてない。これ相当食い込まれてるね、これ。相当食い込まれたね。はしごのとこまで行ってんだ。こいつはしごのとこまで行ってんだ。はしご壊されてね。ネムさん、はしごおはは大丈夫。よはしごは大丈夫だが、そうか、これはちょっとセメント持ってこないと直せないな。
りあえず足直すか。弾が違ったとか。いや、弾は違う。弾違うとね、入らないですからね。まだ終わってないのね、ネムさん。まだネムさん終わってないね。なんだかんだでこの拠点が一番いいな。有効だな。被害が少ないな。でね、添え木もそうなんだけどね、なんかね、これ、ギブスがあるんですよね、ギプスが。これは、なんか、効果が違うのかな。早く治るのかな。ポンプアクション式ショットガン、でも2なんだよな。ここにも金が。よいしょ。本来ならギクスつけても本人の血打ちからなんだよな。よっしゃ。足も治ったし。あのタレット何なんだ。タレットが働かなきゃ意味ねえで。
足元がね見えないんですよね、俺からだと。ネム、どうしたネム。オッケー。にゃん、どうしたネム。何うなってんの。まだ終わりませんか、盛りは。ネムさんの。おっと、なんだよいしょ。謎だな。射程がどうとかっていう話は。やっぱ2つつけたからダメ。ジャンクタレットと一緒か。電気はさ余裕あるもんね。300ワットの110ワットだもん。111ワットだもん。電気自体はね余裕がありますよね。なんだろうやっぱり1個ずつにした方が良い。それとも届かない。届かないってことないよね、でもねまさかの届かないってことないよね。あれ、間違えた。これをつながなきゃいけないよね。4つ。あいててて、あいててて。よいしょ。これにつないで、こっち側はとりあえずいらん。よいしょ。他のタレットと車線かぶったらダメとか。そういうのがあるのかな。でもどうなんだろう。他の人の見てると普通に並んでますけどね、2つね。何が違うんだろう。よいしょ。
とりあえず節電。タイマーつければいいんだね。タイマーつけりゃいいんだね。オフ。昼間はいいよ。よいしょ。え、消したよね。消してもこの音って消えないの？動力供給されてないよね。なんだろう、わかんない。これはわからん。これ撤去できないんだ。あ、いや、ゾンビを狙うようになってるよね。ちょっと待って、自分自身を狙わしてみる。おっかないけど、自分自身を狙わしてみる。どれだったっけ？あれあれよいしょ。動いてねえ。えピッピー言うけど、やべえ、ちょっと待って。今ちょっとバグってね。ちょっと待って、何これ、ちょっと待って。わかったー。こいつだ。弾薬をロックか。やめろ助けて。やめろ俺を狙うんじゃない。やべ。めっちゃ狙ってるやん。やめろ。自分で設定しましたやん。わら。そうか、弾薬、ロックしなきゃいけないんだ。そういえばそうだ、忘れてた。しばらくタレット使ってないからな。アルファ16以来使ってないんだよな。そうだ。ロック。
何今の。何なんでボンボンしてんの。ネムネムネム。そうかそうか。せやったせやった。これで狙う。今ゾンビおるで。撃たねえ。ちょっと待って、お前。なんかおかしいぞ。よいしょ。あれ、なにどうした。何。ちょっと待って。なんかおかしいな。おい。なんかおかしいね。よいしょ。ちょっと待って。自分狙ってるやつどれだっけ。あ、これだ。アンロック。あ、違う。弾薬をロック。あ、の。弾薬をロック。そうだよね。よし、オッケー。ネム、お前どこで何やってんの。弾を隠すじゃねえよ。弾を片付けて。いやー、AP 弾また作んないと。何ネムさん。何ネムさん。何したネムさん。何したネムさん。おっと SMG あったね今ね。SMG。もうでも撃たねえな。どこいんの。どこいる。ゾンビどこいる。ゾンビどこいんのねえ、ゾンビどこいんの。ゾンビどこいんの。狙いが悪いのか。すげえ遠くまで撃ってきたけど、なんで俺だけ撃つつか、なんで俺だけ撃つ。あれどこいる。
いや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 、いつの間に上がってきたんだ。早く入り口作んなきゃダメだな。早く入り口を作らないといかんね。あ、反対側に置いして。支援品が支援品6の拾えた試しがないんだよな。これか。なんかいいの来い。飯ばっかりなんだけど。ももう俺缶詰いらないんだけどな。なんで飯ばっかりなんだろう。必ず飯入ってるな。なんだろう、あのタレット。あんまり角度つけて設定するとダメなのかな。でもすぐそばから俺狙われてたよ。俺だけ狙われんの。これ何これ。あ、これ鉄か。それはそれはそれはどうなのよ。よいしょ。俺だけ狙われちゃう感じ。納得いかねえな。
うわあ、支援品もこんなもんだしな。タレットはあれかな。やっぱり真正面で狙わなきゃダメかな。上からってここに橋を渡して真ん中に据え付けるか。てか回収できないんですよねこれね。あ、何だからなんで叩くの。なんで俺が見えんの。ちょっと待って、なんで自分が見えんのこれ。なんかバグってんの。ちょっと待ってちょっと待って、何をバグってんのこれ。ちょもうなんか中の人みたいになってるけど俺。ゆるキャラの中の人みたいになってるけど、これなんで。これ何これバグってるよ。ここ渡し、でもここ渡してもさ、まあ一番いいのは後ろから狙うのが一番いいんですけどね。ここ渡せないでしょ。でも渡せるほど渡せるほど距離短くないもんな。一本柱がないと。一本柱がないと多分渡せないと思うんだなこれな。じゃなきゃこっち側からこう狙うか。この辺からこう狙うか。それでもいいか。とにかく足元さえ攻撃させなきゃいいんだよなタレットで。あと電気ビリビリ、電気ビリビリであれするか。足止めをするか。お、よいしょ。よっしゃ。まだ改良の余地ありますな。よし。じゃあ今日の配信ここまでにしましょうかね。78日目が終わってしまう。毎度のことだけど、1日終わってしまうな。配線もやり直さないとね。
にゃーにゃーにゃー。お、よいしょ。いや、よいしょ。お、よし、OK かな。はい、それでは本日も来ていただいた皆さん、どうもありがとうございました。それではこれにて失礼します。ありがとうございました音符。ネムさん